こんばんは。お疲れ様です。こんばんは。サイン会ありがとうございました。こんばんは。デリバリーが届くまで配信しようと思います。本当はね、帰ってすぐデリバリーしたんだけど、食べてからやろうと思ったけど遅いから届くまで。よいしょっと。うどむさん、かわいいギフトありがとうございます。こんばんは。そう、でも23時ぐらいだから届くの。お腹空いてる、めっちゃ空いてる。23時に届くぐらい。でも予定だから遅れるかもしれないから、多分ちょうどいい時間配信。10時に頼んだんだけどね、意外と時間かかるところだった。10時に注文したんだ。だから食べてから10時食べてからにしようと思ったんだけど、遅くなるから先に配信をすることにした。すすむんさん、タコありがとうございます。お腹は減ってるよ、めっちゃ減ってる。あ、事務所入れた。プレゼント持って帰りました。今日8分ぐらいで届くイメージ。そこはね、もう空いてなかったからガスト頼んだんですよ。そう、いつもはそう10分とかで届くのに慣れすぎて。そうなんです、ガストは1時間かかる。だから今日まつげめっちゃいい感じじゃない？こんな上がってることあるみたいな。公園で上がってくれたらいいんだけどね。こんな見て。こんばんは。そう、プレゼント受け取りました。ありがとうございます。三脚とかも受け取りました。組み立てて明日から使おうと思います。そうそうそう、大人っぽい。そう、巻き髪したので大人っぽい。取れてるかな。でも結構巻き髪、今日は巻き髪をしました。大人。箱のやつはテーブル用だからね。そう、開けてみたんですよ。そう、また後で組み立てよう。いい感じだよ、ありがとうございます。深緑さん、ありがとう、ありがとうございます。え、そう、まつげあって嬉しい。まつげ大事なんですよ。めっちゃ上がってる。公演の時にね、このまつげだったらいいんだけど。頑張ろう、まつ育、まつげ育成。翼なんちゃらさん、かわいい、ありがとうございます。かわいい。こんばんは。今夜もかわいいです。プレゼントって本や漫画は届いたことはございますか？あ、本はありますけど漫画はないですね。そう、でも届きますよ、本も漫画も。サイン何時間ぐらいかかった？でも 2、3時間とか、ミキヤさん、かわいい、ありがとうございます。リンタロウさん、まーす。受け取りました、受け取りまい。七並べやばいんですよね。やばたん。
スムカワウソさん、ありがとうギフト、ありがとうございます。キリキリさん、ブドウ、ありがとうございます。福田さんとかファンの方がめっちゃ強すぎる。私のポイントぐらいある人が5人ぐらいいる。よいしょ。まだ初日なのにこんな最終日のような激戦をしておりまして。そうなんですよ、やばいんですよね。ゴールデンベッドタイムがめっちゃやばい。ゴールデンベッドタイムでめっちゃ縮められる、みんなに。早朝もやってる時もある。明日は休みだからやる。やります。私が朝と昼並べてめっちゃ並べたやつをゴールデンベッドタイムでビーってそうなるんですよ。あ、間違えた。そう、ゴールデンベッドタイムはなっちゃんの時間に入ってしまった。全員なっちゃんの番。サイン会はコメントできなかったけど届くの楽しみにしてるねって、ありがとうございました。ハッシーさん書いたからね、お楽しみにです。カラオケ配信はまた後日するので、十何日とかにするので、その時に歌いますね。今日は歌わない。明日4時起きなので寝ます。早いね。おやすみ。こんばんは。でもゴールデンベッドタイムは私のファンの方合わせない方がいいのかな。時間、私のファンの方時間合わせたら、時間合わせて私のファンの方4人とか、なんだろう、私と当たってないのに私のファンの方だけで対戦した場合、4位の人はポイントが少なくなるから、みんながバラバラでやって全員が1位取った方がポイントが高い。そう、3位と4位の人が出るけど、全員がバラバラでやってみんな1位とか取ったらそっちの方が、そうそうそう、だからベッドタイムはもう合わせないでおこう。私に当たってなくて他のところで対戦してる人がポイントが、ね、だからベッドタイムは合わせない。こんばんは。そう、プレゼント受け取りました。クリマンチュー先輩、これ可愛いからね、2日前ぐらいに受け取ってたんですよ。岡山の時にこれだけ先に受け取ってた。今日は素敵なお顔が見れて幸せでしたって、ありがとうございました。サイン会も参加してくれて。あ、ももちゃん来てた来てた、ツイートをしてくれてた。理想的には今の時間がいいかもねって。質並べ合わせるのね、23時台合わせようと思ってる。今は配信して23時台を合わせます。え、そう、チークワグッズ、そうなんよ、めっちゃ送ってくれるんですよね。
そうなんですよ、ありがたいけど本当に高頻度で送ってくれるから、しかも一人の方が、なんかチーカーグッズ担当みたいになって、本当にありがとうございます。チーカー、そうチーカー充実してるんですよ、めっちゃ可愛いこれ。こんばんは。何この頭のって思ったらこれだった、アイスのやつ、こういうことか、こうや、こうなってた、なんだこれって、帽子が折れてた。そう、同じ人が送ってくれてるんですよ。そう、全然ね、でもそんな気使ってくれなくてもいいんですよ、新作が出るたびに買ってくれてるんだけど、そう、そんなありがとうございます。今日は7時間目ごめんねって、全然全然来てない人の方が多いから、多分サイン会、全然サイン会はね見なくても届くからね、全然見なくてもいいんですよ、忙しかったら届くので。自由の女神っぽい、確かに持ってるアイスがね、そうサイン会の時になんかめっちゃ電話かかってきてた、アマゾンで頼んでたものは、あのサイン会中にめっちゃ電話かかってきてた不在のもの、何頼んでたか忘れてたもの。今日は雪梨花しか撮ってない。わ、プレゼント送ります、ありがとうございます。頼んでたものはね、めっちゃしょうもないもんでした。そう、こんばんは。体操服は違う、体操服はアマゾンじゃないから、体操服は9日に届きます、だからまだかな。え、だからお話会いつだっけ、間に合うよね9日で。チーカーを見かけるたびに切り替って思ってる、やっぱチーカーのイメージついてきた。そう、まあ私が頼んでたものは充電器でした、携帯の充電器でした。いや、スポーツじゃない、なんかコスプレって調べて、なんかアプリ入れて買った、コスプレ売ってるサイトみたいな。チーカー流行ってるね。いや、切れてないんですけど、なんかねこうなってるんですよ、切りかけ、やばくない？しかもね、黄ばんでる、熱で黄ばんでるんかな、この豚さんでね、うさぎかな。そう、結構やばいなと思って買ったんですよ、充電器を。いつも服の好み同じ？これシーンです、シーンあります、シーン。そうなんよ、だから買った、電話製品大丈夫だよ、プレゼントでもらおうとしてないから、買ったから買いました。そう、まあ全部受け取りました、その他もろもろも、ありがとうございます、送ってくれて。マイメロのものとかも、ヘアピン、よくお似合いです、ありがとうございます。これはね、なんかシーンってめっちゃ服の数あるから、そう、その中から探すの好き、暇な時に。プレゼントはどうやって送るんだっけって
プレゼントは何て言ったらいいの、住所、公式サイトかどっかに多分住所書いてるんですよね、プレゼントの宛先、そこになんですけど、レターあった、ひまわりの、ひまわりのありました、また飾ります、ちょっと手の届かないところにある、そうね、シーンは短すぎたりするからレビューをしっかり見て買った方がめっちゃいいです。外国のやつだから短すぎたりサイズがめっちゃおかしかったりするから、レビュー見て、レビューがめっちゃしっかりしてるんですよ。160cm、50kg ですみたいな、ちょうど良かったですみたいな、 140cm、30kg です、ちょっと大きかったですみたいな感じで具体的なレビューがあるからめっちゃ参考になる。自分の身長と体重同じような人のレビュー見ていい感じじゃんって思ったら買ってる。そう、運営サイトのファンレターだって。確かに、どこに住所書いてるか私わかんないや。宛先わかる？そうそう、ファンレターと一緒。あ、そう、ファンレター送ってくれてるじゃん。そうそうそう、一緒、宛先は一緒で、普通に郵便局とかから送ってくれてる感じです。ありがとうございます。いろいろプレゼントを送る袋何でもいいのかなって、何でもいいと思いますよ、多分何でもいいです。秋服、確かにまだ考えてない。え、楽しみ。服買うの好きなんですよ。秋服楽しみ。STU プレゼントで検索すると。そうね、ありがとうございます。考えてくれてプレゼント。箱捨てられる。どうだろう。でも開封されてるね、確かに。一回開封されるけど、どうだろう、箱捨てられてるのかな。でも袋はもらえてますよ、ジラピケとかその辺の。確かに全部開封されてる。今日のゆきりか、ゆみりんさんそっくり、本当？巻き髪、前髪をねちょっとくるんってしてます。ハッシーさん、ハートありがとうございます。確かに、ミュラッチさん、ブドウありがとうございます。え、プレゼントの袋届いてるよ。なんかね、あの三脚猫の袋に入れてくれてたり、箱は捨てられるかもしれんけど、箱はないかもしれんけど、袋は届いてますよ。そのブランド名書いてる袋だったり、なんか包んでくれた袋とか、こういう袋。確かに箱ごと送らなくて良さそう。確かに、前髪クリップ、何を送ったのか手紙に書かないとリカちゃんがわからないね。めっちゃ丁寧に書いてくれてるよね、トラさん。いつも印刷してこれを送りましたみたいな、すごいです。サイン会ありがとう。宝物にします。
ありがとうございました、吉和さん。ぜひまた。そう、雪リカーテ、胸雪リカーテです。そう、確かに袋大体届きますけどね。そう、確かに袋を、うさぎの上のうさぎ、そんなでも届けたい袋がありますか、私に。どうしても届けたい袋。次も購入します、ありがとうございます。次のサイン会はね、また次のシングルが出てからになるんですけど、また声掛けをするので、ぜひ。変わりますんでね、生写真がまた。そう、袋を、ブランドの箱とか、おお。でも言ったら多分届くんですよ、ちゃんと。靴とか箱に入って届いたし、前。あ、間違えた。そう、ネックレス系も箱からは出てないです。次のシングル全日程購入するね、ありがとうございます。生写真も変わりますし、全日程買ったらより中引きってサイズが変わってて、3回参加したらコンプになるので、すごいおすすめです。ジアックさん、レターありがとうございます。なんか化粧してますって、バッチバチにしてますよ。今日なんかまつげめっちゃ上がってますからね、見て。でん、化粧してますよ。小物は小袋に入れると届きやすいかもって。ミキアさん、かわいい、ありがとうございますと思ったって。今日サイン会があったからね。うどむさん、かわいいギフト。つにけんさん、かわいいギフト。やすルパンさん、かわいいギフト、ありがとうございます。今届けたい袋があるんで、そんな、そうね、まつげこんぐらい上がってくれたらいいですね。ご飯まだかな。こんばんは。サイン会買ってないとみんな無視だしって、なんで買わないの、推しいないの。あ、推ししか買ってないってことか。何頼んだの。ハンバーグ。お話し会も参加してみたい。え、ぜひぜひ、また始まったらぜひ。お話し会も楽しいですよ、衣装をそれぞれ考えてたりして。どんな話題がいい。でも最初なんだろう、でも初めは顔を覚えたいっていうか、なんだろう、何喋る最初。あ、まるですみたいな。写真は引きと寄りだとどっちが好き。私は寄りが好きですね。キツネさん、かわいいギフトありがとうございます。そう、ハンバーグ、目玉焼き、ハンバーグ。4時頃にね、あのメールで送ったお弁当を食べたんだけど、4時に食べたらそりゃお腹空くよねみたいな。お腹空いたから。こんばんは。10日が初のお話し会だから顔を覚えてもらうために。無言。え、顔覚えタイム。え、でも私覚えるの得意ですよ。特徴、人の特徴をね、
パッと掴んで、なんだろう、そう、4時にあれ食べたんだよね。こんばんは。そう、お腹空いたから頼んだ。こんばんは。いつかももちゃんと連番していきます。来てくださいね。いつになったら再開するだろうね、握手会的なやつ。まあオンラインの方。こんばんは。オンラインは移動しなくていいというメリットがあるからね。でもどっちもどっち、会場だったらそんな頻繁に参加できないって人もいるもんね。ね。握手は無理そうじゃない？握手は無理だけど、アクリル板越しにお話し会みたいな。え、顔忘れないよ。めっちゃ覚えてるよ。握手はまだ無理そうじゃない？だからそんな握手は多分無理じゃない、数年。けど直接会うぐらいなら、あ、来た、デリバリー。はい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 。あれ？タブレット。もぐもぐタイムはしないよ。並べを落としちゃった。こっちが全身消毒するから握手会してほしい。お互いに手袋したらいけるんじゃない。触れ合ってないって言い張って。三浦っちさん、うま、ありがとうございます。ね、そろそろ終わる。もうちょっとしたら置き配なんで受け取ってないです、まだ。握手会の意味、え、でもさ、そう、なんか最近見たんですよね、 TikTok で。なんか握手会とか今できないじゃん、けどお互いに手袋つけてハイタッチ会みたいなのしてるのを見たんですよ、なんかの選手かなんかが。だからそれならって思ったんです。最近あったなんかのハイタッチ会みたいな映像が流れてきて、そう、ピンポン鳴ったね。え、置き配にしてるはずだから出なくていいはず。どうしよう、ずっと待ってたら。置き配にしてるから置いてってくれてるでしょう。出ない。行っておいで。え、でも置き配にしてるから置いてくれるんですよ。そうそうそう、だから配信終わってから撮ります。取らないでね、私のハンバーグ、私のハンバーグ取らないで。握手も対応は苦にならないのでしょうかって。私握手ねしたことないんですよ。顔合わせたくないじゃないんですよ。普通に置き配にしてる、いつも。そんな、そう、一回もないんですよ、握手会したことし。
あと数年も無理だろうから、握手会体験することができるのだろうかって感じです。人生で エディオンもあるけどさ、あれは違うじゃん、全員のやつじゃん。なんか、あ、そうそう、置き配にされるとバレちゃう。そうそうそう、そうなんだよね、確かダメなんだよね、直接受け取るのとか。いや、なべさんに言わないで、なべさん本当に取りそうだからやめて。そう、小悪をやったことないんですよ。そうなんですよ。そう、なべさん本当に取りそうだからやめて。モアイさん、金魚ありがとうございます。あ、やめときます。お、素直でよろしい。アッキーさん、花火ありがとうございます。何ハンバーグ？目玉焼きハンバーグ。リアルイベ、おお。ペズさん、花火をありがとうございます。花火、目玉焼きだけならバレないかなって。バレるよ、目玉焼きハンバーグなんだから。ハンバーグソースなんだろう、デミグラスなんじゃないかな。普通にそんなん選択しなかった、デミグラスなんじゃないかな。カラスに持ってかれ、大丈夫です。そんな、東京流通センターね。修二さん、金魚ありがとうございます。パセリ入ってるかな。パセリください。パセリはいらない。並べようって、並べてるよ。そうね、まあでももうちょっとしたらもう終わろうかな。終わってから七並べしようと思ってるから、今日はまた明日配信で合わせるね。今日はもういっぱい配信したから、ご飯食べながら並べるね。よくないけどね、食べながらは。配信は今日はまあこんなもんになります。ありがとうございました。七並べは3分おきで並べますので、配信終わった後に。ランキング読みます。13位まこさん、12位るいさん、11位ごおんさん、10位あきやんさん、9位ジャクソンさん、8位ジーヤクさん、7位ミキヤさん、6位キリキリさん、5位ハッシーさん、4位ヤスルパンさん、3位ミューラッチさん、2位アッキーさん、1位ウドムさん、ありがとうございました。コメント当たってるってことでしょ、私と今七並べ知ってるよ。今村さん推し当たってるね、私と。そう、3の倍数の44秒です、私は。で並べてます。だから一番早いんだと6かな、今やってるから6からやります。それではありがとうございました。サイン会にショールームありがとうございました。また明日です。おやー。